東京都知事候補者、無所属、三井里帆79歳。参議院、衆議院、市長立候補各1回。東京生まれ。陸軍工場に働きつつ、専研合格。東京女子師範本科専攻科卒。と、小学校元教員。では、三井里帆さんの政見放送です。自費出版、我は平民の一部分を読ませていただきます。国立公園は麻薬暴力団の隠れ身の家のから盛岡まで3時間、四川町1時間、バス待ち2時間、3時間の空気、上の盛岡3時間なんじゃいな。東北の方々は親切で、気さくで、自炊や温泉ならではのこと、地方の話を聞くことが楽しいから行く、温情が一生残る、十和田八幡平観光温泉旅館、五瀬ヶ渓温泉は、自炊部事務所に入った最初から腹の立つことばかりであった。最高の薄汚い建物だ。手紙で長期電話で話したことがない。ここの伝統は入り口に小さい輪が一つ。消灯して中は全部真っ暗闇。男、女、雑魚寝で、これで旅館法に。風俗営業ならたちまち罰せられる。万事手探りで夜2時間静かに日記を書こうと予定したけれど、こんなことで人が過ごせるはずはない。翌日、小柄な若い男が来て、嫌がらせが出る。午後また来た。民の暴力団、とっても強く、個室に行くことの強制である。一室5000円の個室になんて入るはずはない。水位ゾーンとも1万2000円以上になる。間に合わせの夕食をガスにかけて椅子に腰掛けていると、若い細い背の高い麻薬犯のような痩せた男が飯を食べておる。いただきません、もらいません、お断りします。ナンパの暴力団と見る。かなり死んで左肩の方から醤油で濃く煮た平たい直径 2.5 センチほどのものを20ぐらい小皿に並べたものをガスの左に置いた。顔は見ない。少しも手をつけず言わず語らず戻る。夜半暗がりで横になって寝ている顔の前にずんぐり女が来て、さっきの皿など持ってきて置いていった。はじめは毒を入れない。ルクビにシーンとしている。試しに一つはそっと口に入れ思わず噛みかけた。ものすごくとっても苦い。吐き出す口の中が吹く。口を洗いたくてもすぐ追っ手が来ると思うと起きられない。皆さんは口に残らない。非常な緊張をしつつ皿の毒物を始末した。誰にもお世話様にならせて言わないこと、後を振り向かないこと。吹きさらしの抜粋は風が水平に強い。雨具はコウモリ傘一本で、風がまた強くなる。大雨になりそうだが、すぐずぶ濡れになっても頭には絶対戻らない。風呂の中で早く飛び出ること、これの言い続けであった。見えるときだけが怖いのではない。一生つきまとってすごんだあの脅しが怖いとつきまとっている。家を来ることは絶対ないのだ。山、この温泉にいる他に家もない、人もいない。どこに埋められようと知れることはない。山の他に何もない山ばかりである。熊の山。東京都知事候補者、無所属、三井里帆さんの放送でした。